それは前回参加しなかったからよくわからないんだけど、要はバイトってことでいいんだよね。なら何か問題とかなければやってもいいんじゃない？浮かない顔だね。あまり乗り気じゃなかったりするの？ゆっくり考えたら、時間はあるんだからさ。何してるんですか、兄さん。必要な文字を入力して送信ってアイコンを押せばいいんですよ、おじいちゃん。アドバイス？二人に何を聞こうとしてるんですか？そうですか。兄さんの気のせいだと思いますけど。違います。そんなんじゃありません。そういうのじゃないんです。ずるいとか、なんで兄さんがとか、私ももう一回とか羨ましいとか、そういうのじゃなくて、よくわからないけど、なんか嫌なんです。大きい声出しちゃって。パパですか？なんて言ってます？どうしたいんですか？鷺沢さんからこの話聞いたとき、どう思ったんですか？あと、今はどうしたいと考えているんですか？
毎日暇してるじゃないですか。それってとても気持ちが悪いですけど。言っておきますけど、兄さんには水神の真似事は似合いません。昼間からソファーに寝転がってテレビを見ながらポテチを食べてる姿が一番です。じゃあ、VR のお仕事を受けるつもり？そういうわけじゃないんだけどね。なんて言えばいいんだろう。ごめん、ちょっとわかんないや。気持ちをうまく言葉にするのって難しいね。そう言っちゃうとすごく曖昧になっちゃうんだけど、でもそうとしか言えないな。日本語が下手でごめんね。もちろん、いっちゃんがやりたいって言うなら、それはとてもいいことなんだけどね。だってほら、ワンダーランドの新作だし、とっても重要なお仕事でしょ？でもね、どうせやるなら、中途半端な気持ちでやってほしくはないかなって。ほら、前に参加した時ってちょっとふわふわした気持ちだったでしょ。遊びの延長で。私もみんなもだけど。前はそういう感じの正体だったと思うけど、でも今回は多分そうじゃないんでしょ。ちゃんといっちゃんのことを求められてる。だからどうせやるなら心を固めてからにしてほしいというか、前回と違って真剣になってほしいというか。ごめん、やっぱりうまく言えないかも。